付き合いましょう。それでも私を好きだというのなら、それはそれであなたの勝手よ。ラジオのニュースが待ち遠しいくらい、二人黙ってソファにもたれ時を見送る。恋人同士一歩手前の中、誘惑気味にほてってるあなたの瞳。来たら友達同士じゃ済まないですか。無理に抱いたら無理が効かない二人になってしまいそうよ。冷めて避けてさえない最後はさよならだから、愛されずに愛さずに触れ合いましょう。私を好きだというのなら、それはそれであなたの勝手よ。冷めて避けてさえない最後はさよならだから、ささやかずに傾かずに揺れ合いましょう。付き合いましょう。それでも私を好きだというのなら、